気付き洗濯機、洗剤、柔軟剤も自動で入れてくれるし、しっかり乾燥まで終わらせてくれる。お掃除も乾燥フィルターのホコリを取って、糸くずフィルターを洗って、チャイルドロックもできて勝手に開かないから子供がいても安心。我が家はシャープのドラム式洗濯機を使っています。皆さんはどんな洗濯機を使っていますか？ぜひコメントで教えてください。